はい、頑張ります。実は我が家はね、結構だるまさんとかね、あと江ノ島の神社とかいろんなところで、いつも日本に来た時にね、神カンボジアで守ってもらう神様をいつもね、置いていたんですけども、久しぶりに帰国なったんで、一旦これを神社に返して、また新しいのを、今年1年ね、神様に守ってもらおうと思うんで、まずはこれを納めに来ました。でこの江ノ島神社は、弁天様ですね。弁財天の、日本で三大弁天様の一つなんで、ここに来ようかなと思ってます。で実はもう一つの弁天様が滋賀県の琵琶湖にある竹生島にある、神社が三大弁天のうちの一つなんですけども、まあ、結構ねそういう意味ではこの江ノ島と琵琶湖がねつながりがあるんで、その一つにまずは来てみました。はい、はい、収めましょう。はい、ありがとうってね、ポンってしないそうってな。あ、これお父さんです、うん、ありがとうって。どうやってるよ。ありがとうって、ありがとうって。入って入って、あれ一緒に入れるか。はい、ありがとうって、ありがとうございます。ポンって入れちゃいた、ポンって入れちゃいた。ありがとうって。はい。パンと話しちゃって。いいよいいよ。